世界を魅了するスーパーアーティストを夢見て全国各地から集結したガチダン候補生たち。厳しい基礎練習から始まり、生き残りをかけたダンス審査でその長い道のりはスタートした。そんな彼らを待ち受けるさらなる試練。さあ今週も始まりましたスター育成ガチンコドキュメンタリーガチダン。この番組は時代の主役になれるスターを発掘するメンズダンスボーカルユニットオーディション番組でございますと。37名のスター候補生が挑む3ヶ月間のサバイバルオーディションに完全密着。熾烈なオーディションを勝ち抜き、3ヶ月後に残ったメンバーはメジャーレーベルから即メジャーデビューが決まっていると。まあ前回ね、ダンスの審査がありまして、2回目の今回、もう早くも脱落者が発表されると。逆に前回見て、この子らは大丈夫だろうって方いますかね。残りそうな有力そうな子。でもなんかダンスの時に2回目でピックされてたダンスなかった渡辺君とかでしょ。そうですね、渡辺君とかは残るんじゃないかなって。まあでもダンスだけじゃないですもんね。すげえ怒られた石川君とか厳しいよね。そうね。僕は残ってほしいんですな、こう。ああいうことか。怒られた子の方が。でもカメラに1回出たから、全然出てない人よりは。ああ、そっか。1回は出たんじゃないですか。制作目線。すごい。確かに怒られるぐらいの方が注目浴びてるわけだもんね。本命3725で買おうかな。何なんかイケメン馬券にしてもらってた。それでは早速 VTR のご覧ください。どうぞ。日本を代表するメンズダンスボーカルユニット誕生を目指し、続いて行われるのはボーカル審査。そしてガチダン候補生たちの前に現れたのは、トップアーティストのプロデュース、ボイストレーニングをはじめ音楽に関するさまざまな分野で活躍する塚田亮平先生。歌をずっとやってきた人とか、そうじゃない人もまあレベルの差とかね、経験の差は様々あると思うんですが、皆さんにとって人生大きく変わるかもしれないこの瞬間を、キラキラ輝いてください。候補生たちにはあらかじめ課題曲が伝えられ、この5曲の中から自らが選んだ曲をアカペラで歌唱することになっている。得意とするナンバーではなく、歌い慣れていない曲を歌うことで本来の能力を見極めるのが狙いだ。ガチダンには日頃からボイストレーニングを行い、歌を得意とする候補生も数多く参加している。息が止まるくらいの甘い口づけをしようよ。一言もいらないさ、とびきりの今を言葉よりも本気なララララララソング。ありがとうございます。ありがとうございました。なんかさ、最後のありがとうございましたの声の方がでかいね。歌った時に本領発揮しないと歌手じゃないんじゃないの？そうです。でしょ？だからまずその声ありきなんで、ここをちょっと軸に置いといてもらっていい？はい、わかりました。いきなりの厳しい評価。順番を待つ候補生の中に不安が広がっていく。そんな中、歌を得意とする候補生たちは自分の魅力を少しでも印象づけるために日頃の成果をアピールしていく。歩き出す君は綺麗さ、勇気をくれた君に照れてる場合じゃないから、言葉よりも本気なララララララブソング。中には独特の個性を持った候補生も。それはそばにいることいつも思い出して。なんかキャラクターははっきりしてるね。ありがとうございます。ソロでアイドルやってます。ソロでアイドルやってんのか。アイドルっぽくない声だね。でも本当ですか。男臭い声してるよ。
意外になんかアイドルさんっていう感じじゃなくて、なんか男臭いなと思って、声質はただ動きは完全にアイドルだから、この雰囲気とか軽やかなステップとは相反する男らしい声質。塚田先生にはこのギャップが少し気になったようだ。なんかちょっとびっくりしましたね。続く彼も歌には絶対の自信を持っている一人。お願いします。久保田利伸さんのララララブソング歌います。お願いします。回れ回れメリーゴーランド、もう決して止まらないように動き出したメロディー、ララララララブソング、勇気をくれた君に照れてる場合じゃないから、言葉よりも本気な。ここで不快な表情を見せる塚田先生。ララララララブソング。ありがとうございます。本人的には自信満々のパフォーマンスだったが、ボイストレーニングを通ってたってなるんですけど、どれぐらいやってたんですか？5年か4年くらい。5年か4年やってる。一般的に聞くと多分上手なんだろうなって感じ受けるんですけど、高音のアーボインとオーボインの時にベロ出ちゃってんのね、ベロ先出ちゃってんの、それがなんか4年も5年も習っててそこがクリアできてないのはちょっと一番気になるかな。歌のこれがビジネスになるかってちょっとまだ遠いんだよね。だから、そこのクオリティはもっとなんていうのかな、期待してるから言うんですけど、もうちょっとしっかりした声作りもしなきゃいけないし、当然高音で美味しい顔してるところって一番抜かれるところでベロ出ちゃってるからさ、そういうのとかは徹底的に直した方がいいね。もう先生がご指摘されたように、以前から、いろんな今通ってるボイススクールの先生には、すごい動くよねってベロって言われてて、その中で自分も消化すればいいんですけれども、なかなかできずにちょっと本番を迎えてしまって、もっとそうですね、トレーニングを頑張りたいなと改めて思わせていただきました。厳しい洗礼はこれだけではなかった。息が止まるくらいの甘い口づけをしようよ、一言もいらないさ、とびきりの今は。君も同じようにベロ出ちゃってんのね。ベロが出ちゃうの。彼も先ほどと同様に舌が出てしまうというのだ。そこで出ちゃってたりするから、なんでそんな歌手いないからね、まず。気にならなかったですけどね。いやもうそこやっぱね、僕見てたけど、ずっと見て確かにね、高音のベロだよね。高音のベロって書いてある。ベロ出てもうまいと大丈夫だよ。普通でコンサートすると遠いしベロ見えない。遠いからいいってプロとしてなんでしょうか。前カメラ抜かれますよ。歌を得意とする候補生がいる一方、レッスンなどは未経験の候補生も数多く参加している。ダンス審査では抜群のパフォーマンスを見せた彼も、どうやら歌は苦手なようだ。言葉よりも本気なララララララブソング。ありがとうございました。もうダンス志望って感じだよね。まあちょっと歌は絶対苦手だけど、もうその空気プンプンなんで。経験の差はそう簡単に埋めることはできない。しかし塚田先生はただ単に歌唱力だけを見ているのではなかった。歌の経験は多分ない。一度もないです。ない。じゃあもうその緊張感非常に伝わってきてるんで、その声自体はとても綺麗な声してるのね。ありがとうございます。で絵面もいいし。君の中にあるもの、
距離の中にあることを恋をしたのあなたの指の混ざり頬の香り夫婦を越えてゆけ。今までその歌とかそういうのはやったことないですよね。はい、君の良さは、もしかしたら歌とかそんなの関係ないかもだけどめちゃめちゃ声がいいね。ありがとうございます。それ武器だと思うよ。その今の喋り声とかもだし。勇気をくれた君に照れてる場合じゃないから言葉よりも本気なララララララソ歌のトレーニングってしたことあるの？全くないです。そうだよね。いやでもない割に非常にセンスが君はあるね。そのセンスは非常に多分歌は結構聴いてきたね、過去にね。もともとめちゃくちゃ下手で、で一人でカラオケ行くようになって、もう本当に独学で、なんかグラフ見ながらもう波形見ながら本当にチェックしまくって、音痴が治ってるかわからないですけど前よりは良くなったとは。極度の緊張感が時に思いもよらない事態を候補生たちに引き起こす。歌にはちょっと自信がないんですけど元気よく精一杯歌わせていただきます。課題曲は星野源さんの恋を歌わせていただきます。お願いします。すいません。頑張れ。なんか歌え。頑張って。お願いします。すいません。緊張感のあまり歌詞が飛んでしまったのだ。サビわかる？サビ。はい。サビ。胸の中にあるもの。すいません、もう一回でいいですか？どうぞ。君の中にあるもの、距離の中にある行動、恋をしたのあなたの。すいません、どうぞします。はい。真剣勝負の厳しさを突きつけられるガチ団候補生。そして彼も課題曲超特急の超特急さんのエールを歌わせていただきます。お願いします。新しい新しいドアをノックして未来の鍵を今二人で開けてぬくもりも微笑みも胸に宿して歌詞が飛んでしまってせっかくのチャンスを無駄にしたくなかったんで頑張って思い出して歌ったんですけどその審査の後の言葉がすごく胸に刺さって現実的なことを全て言われたので何になりたいの？アイドルになりたいです。君の理想とするアイドル、好きなアイドルさんは誰？モーニング娘。さんが好きです。ああ、そうなんだ、はい、あの子たちすごくない？歌もダンスも両方できるし演技もする子もいてちなみにできるんじゃないか？はい。結果できるって思えてるかもしれないけど、はい、彼女たちってすごいトレーニングしてるのよ、はい、テレビの中に入る側の人間で発信する側なのよ、そこを視聴者も期待してるのよ、そこの気持ちに早く切り替わってくれないとちょっとこっちもよくわからない。もし自分がなりたいんだったら汲み取れないとダメだと思う。わかる？
プレッシャーが襲いかかる中、苦戦する候補生たちが続出。ずっとじゃなくていい。胸の中に失礼、ごめんなさい。君の中にあるもの、距離の中にある行動を、恋をしたのはあなたの。得意なものってのは何なんですかね、武器は。まあいわゆるしゃべり、はい、の方がまあ得意かなっていうふうに。ネタっていうか持ってるおかしいもうおかしくなってくる流れが方向が変わってきてる甘い口づけをしようよ。すみません、もう一回いいですか、ごめんなさい。息が止まるくらいの甘い口づけをしようよ。一言もいらないさ、とびきりの今を。歌はどれぐらい1年ちょっとです。習ってるってこと？はい、スタジオに通ってました。なるほど、通ってました。もうやめた？そうです。もう進路変更がもともとあって、僕就職する予定だったんですけど、このオーディションのためにその就職の内定を破棄してこっちに一本できてます。なるほど。はい。歌のその雰囲気作りとかさ、はい、とてもいいなと思ってて、歌い手向きなんですよね。もしそのせっかく就職を決定までっていうんであれば、はい、もし採用されたらもう相当追い込まないと人生もったいないよ。はい、ある方法でプレッシャーに打ち勝とうとする候補生も。石川遼吾です。歌う曲は星野源さんの「恋」です。よろしくお願いします。胸の中にあるもの、いつか見えなくなるもの、それはそばにいること、いつも思い出して。胸の中にあるもの、距離の中にあること、恋をしたのあなたと、指の混ざり、頬の香り、夫婦を越えてゆけ。ありがとうございました。ありがとうございます。君の声よりもクラップがでかすぎて、なんかもう最後とかクラップの方がでかかったもんね。はい。そう、彼はダンス審査の際にも手拍子で場を盛り上げるというパフォーマンスを展開。しかし審査担当のエンジン先生からは、自分たちが楽しむんじゃないんだよ。本人の思いとは裏腹に痛恨のダメ出し。果たして今回の評価は。いいなと思った点は、そのなんかこう「行くぜ」っていうこのアクセルの吹かし方は非常にいいなと思ったんですよ。はい、でそこはもう本当に君の魅力だと思っています。あとちょっといいなと思ったのは、歌詞が飛んでも本当に音楽って走り出したら止まっちゃいけないのね。はい、いつも思い出して腹の中にあるもの。だからそこの勇気さは非常に良かったと。自分は歌も全然経験がないので、そうですね、最初すごく緊張しましたし、その中でこう自分の個性ってどうやったら出せるかなって考えた時に、やっぱり楽しむっていうことだったので、全力で楽しみました。はい、未来のスーパースターを目指し、自分の持つ可能性を精一杯にぶつけていく候補生たち。目指すは世界に羽ばたくメンズダンスボーカルユニット。好きだよと好きだよが募っては溶けてく。胸の中にあるもの、いつか見えなくなるもの、積み上げたものぶっ壊して、身につけたものと払って、止めどない血と汗で乾いたのを潤せ。好きだよと伝えればいいのに、願う先怖くて言えず、新しいドアをノックして未来の鍵を今二人で開けて、ゆっくりと歩き出す君は綺麗さ。そしてボーカル審査が終了。
ンス担当のエンジン先生、ボーカル担当の塚田先生の意見を参考にしながら可能性を秘めた人物をセレクトしていく。はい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 。そしてついに運命の時を迎える。18人だけが合格になります。この先に進めます。およそ半分が脱落する狭き門。果たして生き残るのは。2番悔しいですね、やっぱり。やっぱりアイドルはもともとやりたかったことなので、それも悔しい気持ちですね。自分に足りないものを探しに、いろいろ活動を頑張っていたんですけど、まだまだ足りてなかったんだなって今日改めて思いました。特別こうすればよかったとかこうすればよかったっていう何か後悔っていうのはないですね。自分なりの力を十分発揮できたかなっていうふうに思っています。合格者の方はこの後合宿に参加していただきますので、荷物を持ってこのまま移動となります。この後18名の合格者が合宿へと突入。果たしてどんな試練が待ち受けているのか。さあ一次審査が終わりまして、18名が残りましたけど、カズさんのお気に入りのダニエル君。そうなのよ、いない人。ダニー顔はね結構上位レベルだと思ったけど、顔だけでダメですよね。別にダニエルも顔だけじゃないからね。きっといいとこもあるからね。さあ気になる方いましたが、屋根さんどうですか。いやダンスが上手だった福田健がね残らなかった。そうね、そうだ。キャップの子がね。ちょっとねまだ前に出るのは恥ずかしいって言ってた子ね。ダンスうまかった渡辺君とかやっぱちょっとボーカルは苦手なのね。ダンサーですね。ダンスボーカルユニットだから。いやでも緊張感やばくない？後ろで見てますもんね。いかついでしょ。いかついよね。あんな感じなんですかオーディションって。怖くない？アカペラなんですか？この番組ちょっと嫌だなんですよね。なんかちょっと思い出した。なんか青嫌だみたいな感じ。ちなみに今回脱落した候補生もここで終わりではないと。ダニーチャンスあるの？どういうこと？チャンスあるんだ。裏では敗者復活戦が行われ、若干名が復活したと。復活できるの、公募するのね。まだそれもあるのね。あるのね。同時進行でそれもやるの？うわ気になる。落ちたからここで終わりではないですね。ないのね。さあ敗者復活戦の詳しい情報は番組ホームページでご覧ください。さあ本日はここまでです。またお会いしましょう。さよなら。次週ガチ団オーディションはついに合宿審査へ。初めての共同生活で友情を深める中、全員がライバルという気の抜けない状況が続く。果たしてどうなるのか。
やめるなら今のうちだ。そうそう。でもやるよ。そういうと思ってて。エントリーナンバー3番安藤公隆です。正直すごく悔しい気持ちが大きいんですけど、ただダンスに関しても歌に関してもなんか今まで自分のやってきたこととか、なんか自分の今できることを、出し切ったつもりなので、悔しい気持ちは大きいんですけど、そうですね、悔いとかはないです。はい。はい、井草和也です。やることはやったんで悔いはないですね。はい。しょうがないと思います。はい。ダンスと歌とありましたけど、どうですか、自分の中で 100% のパフォーマンス見せられたと思います？見せられたとは思うんですけど、やっぱダンスの面でも今までの自分体力とか自信があったんですけど、全然よれてたりとかしてたんで、全然まだまだだなっていう感じがしましたね。これだと多分芸能界も全然通じないっていうことが分かりました。はい。板山裕太郎です。そうですね、今この現状これが実力なので、また今日から自分磨きを続けていきたいと思ってます。悔やまれることとかっていうのはありますか？そうですね、歌の審査のところで先生から聞かれた時に、なんかコメディチックに笑いに持ってった時になんかちょっと違うなっていうなんかありましたね。はい、井上拓也です。そうですね、顕著に実力のなさが出たのかなっていう、実力不足だったなっていうのを感じましたね。ちょっと準備が足りなかったのかなと思います。はい。なんか具体的に言うと、ちょっと自分でどこが足りなかったっていうのはありますか？もともと歌がそんなに得意じゃないし、そこの点かな。あとダンスももともと経験があったわけではないので、ちょっともうちょっと振りを覚えたりとかっていう工夫ができたのかなって。ただそこの自分の準備不足が出てしまったのかなと思います。加藤豪輝です。やっぱり周りの方たちの努力が勝ってたっていうのが一番の理由だと思うので、その日頃から自分で勉強もたくさんできると思うので、これから頑張っていけたらいいなと思います。今日のオーディションでは何が足りないと思いました？自信もそうですし、これをやるぞって決めたら、自分を貫く力というのが足りなかったなと思います。エントリーナンバー12番の小田康平です。未熟すぎた部分が自分ですごく分かってるので、なんか仕方ないというか、そうだなっていうふうに思ったので、今回の経験を生かして次しっかりとチャンスをつかめるように、これから日々頑張っていきたいなと思います。